こんにちは、隙間のレディです。メディアムためのハワイ語ミニ講座第17回目です。よろしくお願いします。今日はハワイアンのトラディショナルソングによく出てくる2つのフレーズについて解説してみたいと思います。まず、最初によく出てきますね。Out here, where are you? これは、Where are you? 直訳するとあなたはどこにいるんですかって意味なんですけれども、意味合いとしては、Listen、聞いてください。私の思いを聞いてくださいという意味で使われます。どうしてあなたはどこにいるんですかっていうハワイ語が聞いてくださいになるのか。これは、思いを伝えようとする相手は、近くにいるんですけど、心理的な距離がある。特別な思いを伝えようとするときは、隔たりを感じてしまう。そういう思いが、そういう心理的な状態が、このアオヘア・バレアノエっていうハワイ語に現れている。そう考えられると思います。次に、最後に出てくるハイナイヤマイナカプアナに行ってみたいと思います。ハイナイヤマイアナカプアナ。これはカプアナ、歌のテーマが繰り返されますとか、繰り返しましょうとか、なんかそんな風に訳されることも多かったりするんですけど、これを Let the echo of a song be heard、 私たちの歌から響いてくるエコーを聞きましょうっていう風に訳した人がいるんですね。ハワイアンディクショナリーの決定版、これを編纂されたメアリー・カベナ・プクイさんがの訳です。で、彼女の著作のタイトルにもなってます。この本にこの訳が載ってたりするんですけども、どうしてでもハイナイヤマイ、これハイナは言うなので、やっぱりハイナイヤは語られるっていう意味もあるんですけど、どうしてそれがレッドエコーオーバーソングになるのか。このイヤの意味合いが、キーポイントになるので、イヤの解説をちょっとしてみたいと思います。イヤは受動であり命令でもある。よく使われるのはこの動詞イヤで受動の意味合いがあると何々されるという意味がある、そういうふうに使われることが多かったりするんですけれども、このイヤにはこの命令の意味もあるんですね。例文で見てみたいと思います。あいいや、あいは食べるなので、あいいやになると食べられるで、かまいあ、これはバナナなので、あいいやかまいあだと、バナナは食べられる、バナナは食べられましたと、そういう意味合いになります。そしてエレイヤエカウア、これはエカウアはカウアが私とあなたを含んだ私たちですね。なのでカウア、私たちによってエヘレイヤ、ヘレは行くなのでヘレイヤで行かれる。でこの映画はこれから感のある絵ですよね。なのでエヘレイヤで、行かれるで、私たちによって行かれる、これから行かれるっていうのはどういうことかというと、この場合はこの行かれる受動というよりも命令なんですね。私たちによって、私たち行きましょうと、私たちはこれから行くべきだ、で私たちに対する命令というのはつまり行きましょうになると。でレッドですね。先ほどのハイナイヤマヤナカプアナの訳にもう一度戻りたいんですけれども、ここですね。このレッツエコーバーソン、このレッドの意味合いがこのハイナイヤマイのこのイヤのところにある。なので歌のテーマが語られますじゃなくて、歌のテーマをみんなで共有しましょう、最後に確認しましょう、その歌から響いてくる思いをもう一度心に響かせましょうっていう、そういう意味がイナイヤマヤナカプアナには込められている。これが最後に来るのはどういうことなのか、歌の最後はこれで締めくくられるのはどういうことなのかというと、1番で示された歌のテーマが2番3番と展開するにつれて、よりその
その歌のテーマ、歌で語ろうとしていることに対する理解が深まっていきますよね。そして最後にその歌全体を振り返って、全体から響いてくるエコーを心に響かせましょうと。っていうふうに最後に語り手と聞き手との間でその歌のテーマを、歌の思いを共有しましょうと呼びかけてるのがこの最後の「はいな」なんですね。なのでフラダンサーなんかは「ハイナ」のところに来ると1番と同じだし、内容がでフラの、振りも同じだったりするので、つい気を抜きがちなんですけれども、やっぱ一番大事なのはこの最後じゃないかと思うので、そのあたりのことはダンサーは重々分かっておかないといけないなと思ったりします。基本的なことが案外大事だったりするんですよね。あんまりアウフェア・バレアの上とかハイナ・イヤマヤナカプアナの意味を改めて考えたりすることはなかったりするんですけど、アウフェアで語られた話し手と聞き手との間の心理的な距離感がこの最後のところでぐっと縮まっているはず、ハワイアンのトラディショナルの歌っていうのはそういう作りになってるっていうことですよね。メレーのためのハワイ語ミニ講座終わります。